ナマキモノ健康ビアチャンネルの細川です。今回はベッドの上でも簡単にできる股関節周りの運動を一緒にやっていきますので、ぜひですね皆さん一緒にやっていきましょう。1つ目、両手を床について両膝を立てましょう。足を少し開いた状態で股関節を倒していきましょう。左右に倒していきます。できるだけ膝が床に近づくようにひねっていきましょう。30秒です。せーの、スタート。両膝を床に近づけていくとお尻のあたりが少し痛い感じがあるかと思います。そういう方は股関節周りが少し硬い状態ですね。なのでこれをですね動かしていって、最後にですねまた動かしていただくので、その時と比べてみてください。きっと変わっています。残り10秒です。特に股関節周り硬くてあぐらがかけないなっていう方などは、特にこの運動をやっていただくと後々あぐらがかけやすくなっていきます。ぜひやってみましょう。 OK です。2つ目、次は片方ずつじっくりと伸ばしていきます。なのでまずは右側を伸ばすので、左足で右膝の上に足を置きましょう。そしてそのまま倒していきます。そうするとしっかりと伸びていきます。30秒です。せーの、スタート。はい、ではまずは右側を伸ばしていきましょう。この座った状態でできない方は寝ながらやっていただくとこれよりやりやすいかと思います。なので硬い方は寝ながらやってみてください。できる方はこのままで伸ばしてみてくださいね。お尻あたりが伸びていくのがわかるかと思います。残り10秒です。普段なかなかこうやってひねることってないですからね。なのでお尻あたりは硬いですけども、終わった後にやるとさらに動かしやすくなっていきます。やっていきましょう。次逆行きます。はい、3つ目、次は逆足行きましょう。なので左足を伸ばします。なので右足で左膝の上に置いて、左のお尻周りを伸ばしていきましょう。30秒です。せーの、スタート。今こうやって左右伸ばしていただいてわかるかと思うんですけども、私の場合はですね左のお尻が硬いので、こうやって少しね体が浮いてしまいます。先ほどの右の方と比べてみると動きが全然違うのがわかるかと思います。わからない方はまた見直してみてください。残り10秒です。皆さんもやっていただくとこの左右差があるかと思いますので、その固まっている方を特にしっかりと伸ばしていきましょう。そうすればより柔らかくなっていきます。 OK です。4つ目、次は左膝を立てて体を巻き込んでいきます。足の置く位置は右膝の手前側ですね。できるだけ手前の方に置いてもらって、この立てている足を自分の胸に近づけましょう。そうすると今左のお尻のあたりがしっかりと伸びてくれます。股関節が硬い方は足の位置は前でも大丈夫ですよ。30秒です。せーの、スタート。はい、ではまずは左のお尻を伸ばしていきましょう。足を置く位置は右膝の横に置くといいですよ。置けない方は前の方に置いて、足を胸の方に近づけていきましょう。そうするとしっかりとお尻の方が伸びていきますよ。残り10秒です。この時は無理に伸ばさず深呼吸をしていきましょう。そうすると勝手にお尻周りが伸びていきますよ。リラックスしてやっていきましょう。 OK です。5つ目、では反対の右のお尻を伸ばしていきましょう。なので足の置く位置はこの左膝の横、もしくは前に置いて伸ばしていきましょう。できるだけこの膝をですね胸に抱えるようにしっかりと曲げて、そしてこのお尻周りを伸ばしていきましょう。30秒です。せーの、スタート。はい、では右のお尻を伸ばしていきましょう。できるだけ胸を膝に近づけましょう。こうしていくとお尻周りが伸びているのがわかるかと思います。皆さんもどうですか？この時結構痛くないですか？ということはあまり伸ばしてない証拠です。しっかりと伸ばしていきましょう。残り10秒です。残すところあと1つになりました。最後まであともう少し頑張っていきましょう。
あともうちょっとですよ。最後まで行きましょう。 OK です。6つ目、はい、では最後は両足裏を合わせていただいて、このまま股関節をゆらゆらと揺らしていきましょう。こうしていくと内もものあたりが伸びていくのがわかるかと思います。硬い方もですね、こんだけ上がっても大丈夫なので動かしていきましょう。そしてさらに硬い方は足を前に出すともうちょっと楽にいきますからね。やってみてください。30秒です。せーの、スタート。あぐらがかけないというお声をたくさんいただいておりますので、この股関節周りを動かしていくとよりあぐらがかきやすくなっていきます。1回だけではなかなか緩まないと思いますので、何回も繰り返して行うことでさらに効果が出てきますので、続けてやっていきましょう。残り10秒です。はい、最後まで皆さんゆっくりと揺らしていきましょう。揺らしていくとこの足がどんどん下に降りていくのがわかるかと思います。続けてやっていきましょうね。 OK です。皆さんお疲れ様でした。最初の動きを今やってみてください。最初と比べてかなり膝が倒しやすくなっているのがわかるかと思います。超いいですね。またわからないことや気になることございましたら LINE 公式アカウントの方までぜひご連絡くださいね。この動画を見ていただいている皆さんが今日一日最高の日になりますように。今回の動画が良かったなと思った方はぜひですね、チャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いいたします。 LINE 公式アカウントではご登録いただくと症状お悩み別動画をプレゼントしています。動画の説明欄から LINE 公式アカウントをポチッと押していただいて登録お願いします。では動画を最後までご覧いただきましてありがとうございました。ではまた。